チャンピオン争いですね。リードしましたね。おっとこれはゼッケン27番ロス・ベントレです。おっとこれは大変なことが起きましたよ。あれはコースマーシャルですね。オフィシャルのコースワーカーですね。はい、今3人ほど接触といいますかぶつかってしまいましたが、私このね放送前からこの試験員は危ないと思ってたんですけどね、大丈夫でしょうかね。かなりの重傷を負ってしまったんじゃないかと思うんですけれども、1人まだコース上に倒れたままであります。コースが通常の試験員からショートカットという形になって